かつて登山を敬愛し慈しみ、周囲をおもんばかる心優しい一人のクライマーがいた。何の汚れもない誇り高きクライミングスピリッツを継承していた。しかしどこで道を踏み外したのか、いつしか登山界で腫れ物扱いされ恐れられてきた。そして度重なる素行不良により登山界から契約解除され闇落ちした男。その男の名は不別王ヤリオ。聞くに堪えない他者を踏みにじる言葉の暴力、その立ち居振る舞いは品性お下劣だ。今日も大勢いるね、君子平でザックデボして前ほのぼる人たちが。体力温存ですかい。最強のアンチテーゼを叫び続ける。取り扱い注意の激悪な男は登山界を破滅へと導くのか、それとも。いたよいたよ、ライチョウ見つけたらとにかく何枚も写真撮る人、保存するだけで見返してないでしょう。いるいる、百名山全部登って自慢する人。日帰り百名山って何なの。次は200名山に挑戦すか。令和が生んだディスリクライマーは我々に一体何を語るのか。刮目せよ、今新たな伝説が動き始める。北アルプスの名峰槍ヶ岳、標高3180メートル。日本のマッターホルンと呼ばれる険しい穂先には頑丈なはしごや鎖が設けられ、にわか登山者たちでも意外とお手軽に登れてしまう人気の山だ。今日もまた日帰り槍ヶ岳登山をワンデイ槍ヶ岳と称し、健脚自慢、体力自慢をするアルピニストもどきたちがその参考記録を SNS に投稿し、承認欲求を満たし続けている。刮目せよ、小槍の上でアルプス一万尺を声高らかに歌い踊り狂う生きりクライマーたちの姿を。バカと煙は高いところへ登り続ける。偏見にまみれ少年の腐ったクズ登山者ヤリオが他の登山者たちをディスる。上高地のライブカメラに映り込みながらスマホで映り具合を確認する人。最近買ったお気に入りのウェアが似合ってるかどうか映像で確認したいよな。いるよいるよ、かっぱ橋と穂高連峰の構図を考えながらベストショットを狙い続ける一眼レフユーザーが。何かのフォトコンテストに応募するんすか。いたよいたよ、上高地から横尾までの梓川街道をまるで競歩のように早歩きする人。登山をレースか何かと勘違いしてるんだよな。明神徳沢で休憩してるとどんどん通り過ぎていって取り残されてる感じが出てきて、休憩もそこそこにして追いつこう追いつこうと早歩きになるんだよね。いるいる、熊よけの鈴を鳴らしながら前行く人にプレッシャーかける人。こういう人って追い抜かす気満々で迫りくるんだよね。緊急車両のごとく脇に避けさせる熊鈴モンスターあるある。いたよいたよ、徳沢に来たらルーティンワークのようにソフトクリーム食べる人。ハンガーノックになるから糖分補給しなきゃなって感じで頬張るよね。いるよね、襲われたくはないけど熊に遭遇するのをちょっと期待している登山者。熊って登山界のはぐれメタルだし、写真や動画に収めて SNS に投稿すれば注目度抜群だもんな。 YouTube に動画アップすれば視聴回数100万回超えは必至だぜ。いるいる、山小屋の売店のカップ麺って値段高いから持参したいけど荷物がかさばるのがネックと思い悩む登山者いるよね。山を汚してはいけないから汁は全部飲み干すんすか。たまにいるよね、ババダイラのキャンプ場をババアダイラとかジジダイラって呼ぶ人。ババアジジイを連想して茶化すんだよな。ここでジャイアントババのモノマネをする寒い人、一人だけ見かけたことあるわ。
今日も何人かいるね。槍沢天狗原分岐にザックデポして天狗池を往復する人が、天狗池の逆さ槍見て写真撮ったらもう用済みっすか。これからザックデポして向かおうとする人は、ちょうど往復で戻ってきた人に逆さ槍が見れたかどうか聞いて、風が強くて波立って見れなかったって返答なら、無駄な体力使いたくないって感じでそのまま槍ヶ岳へ向かうでしょ。いたよいたよ。ああ俺たち天狗池往復じゃなくて、そのまま南と大場見抜けて槍目指すんすよ。すごい見客。今日槍ヶ岳山荘宿泊ですか。いや、西釜尾根抜けてすごろくで天白っすね。五色ヶ原抜けて立山行きたいんすよ。すごい。こういう場面に出くわしたことあるでしょう。ほらほら、あそこいたいた。万竜窟にいちいち入る人。槍ヶ岳を改ざんした万竜商人がここで当時どんな風に過ごしたのか思いを馳せてるんすか。中は涼しいっすか。いるよね。水俣のっこしから北釜尾根縦走する人。北釜沢からクライマーズホイホイに間違って入らないよう注意しなきゃな。てか、いたよいたよ。高山植物の名前知らないけど一応写真や動画に収める人。白山一毛しか知らないでしょ。今日も大勢いるね。槍ヶ岳山荘前にザックデポして穂先に登る人が、ザックでバランス崩して危ないからってもっともらしいこと言うけど、本当は体力温存したいだけでしょ。いるいる。下りルートの鎖場を登ろうとする人。下ろうとする人が、いやこっち下りルートっすよ、登りルートは向こう側っすよっていう場面があるよね。積雪鬼はこの鎖場が上りも下りもルートだけど、無雪鬼はルールに厳しいんだよな。今日も大勢いて感心感心。ちゃんとヘルメット装着して登る人が多くて、装着してない人がいようものなら、おいちゃんとヘルメットしろよ、なめてんじゃねえぞ。我こそは正義って人いるよね。いるよいるよ。穂先の登りで渋滞してるのに早く登れや、遅えんだよ、後ろが疲れてんだよって感じで幅寄せのように後ろをぴったりくっついてプレッシャーをかけ続ける人。それやったって何の意味もないっすよ。いるいる。日帰り槍ヶ岳登山をステータスにしてる人。ああ俺今日上高地から日帰りなんすよ。先週新穂高から奥丸山経由の戦場のっこしから登って、あっちゃマジきつかったっすわって、槍平経由ではなく奥丸山経由をアピールするんだよな。ワンデイ槍ヶ岳タイムトライアル、お疲れ様です。今日は一人もいないね。小槍の上でアルプス一万尺を声高らかに歌い踊り狂う生きりクライマーは、やっぱりギャラリーの多い8月か9月の連休に登ってその勇姿を見てもらいたいよね。いたいた。山頂の祠で記念撮影してる時に北釜尾根縦走者が祠の横から登ってきて、ちょっと声大きめで、いやー着いた、きつかったわ、チムにマジ手こずったわって一般登山道じゃないルートから登ってきました感アピールする人。俺たち湯俣から抜けてきたんだぜ、水俣のっこしからの縦走者と一緒にすんじゃねえよって感じでマウント取ってくるんだよね。もう始まってんの、あの山なんでしょうね講座。ああ、あそこに見えてんのが笠ヶ岳。ああ残念、今日白山見えてねえじゃん。で下に見えてんのが西釜尾根と伊予尾根で、奥が黒部五郎と薬師。ああこれ薬師ね、去年折り立てから入って五色ヶ原縦走して剣まで行ったんすよ。すごい。源次郎尾根詰めましたわ。これが黒部五郎で、手前がすごろくと三つ俣蓮華。
で、こっちが常念とつば九郎。表銀座からの東釜をね。で、あの下に見えてるのが北釜独廟。これが北釜をね。さっきマウント取ってたやつらここを歩いてきたの。すごい、こんなとこ歩いてきたんですか。今日後ろ立山連峰よく見えてんじゃん。あのアルファベットの M みたいな形した山が鹿島槍で、左に行って五竜、左の黒い尖った三角が白馬、こっち側が八ヶ岳連峰で、右に行ってこの綺麗な台形が富士山。すごい、富士山見えてる。さらに右が南アルプス、五光節賜り、あざす。受講料無料っすか。たまにいるんだよ、山頂でドローン飛ばす人。なんか注目浴びて自慢げに操縦してるけど、周囲の人たちはハエが飛んでるみてえにうるせえな、ちゃんと許可取ってんのかよあいつって冷ややかな目で見てるよね。いたよいたよ、槍ヶ岳の山頂で自分しかいないとき槍独占みたいなこと言う人。写真撮りまくって山レコやヤマップに参考記録を投稿してたくさん拍手をもらうんだろうな。これで百名山一座制覇っすか。いるいる、風景を撮るふりして槍ヶ岳山荘のライブカメラに映りたがる人。いつ撮影されるのかわからないから最低1時間はその場にいないと映り込めないよね。今日も誰一人としていなかったね。動画見終わった後スーパーサンクスで1万円投げ銭する人は、やっぱり200円が限界か。